しさってなんだろうみたいなところを、まあ、最初考え始めて、まず大きいところから見ると日本に生まれて日本に育ってるんで、その環境とか風土とかは絶対自分の中に入ってるだろうなっていうふうなことは絶対思ったんですね。ほんと根っこの一番惹かれてるのはなんかその紙っていう、もうイメージ、自分がときめいてる部分とかを本当に大事にしたかったんで、コットンとかの素材を一回全然使わずコレクションを作ったらなんかどうなるかなっていうふうに思ったのがスタートですかね。けどなかなかその和紙 100% の糸でその透け感みたいなある生地を作るのが難しくて、結構試したけどなかなか透けるとこまでいかないんですよね。どうやったら洗濯にも耐えうる素材にできるかとか、どうやったらアウターにも使えるような厚みとか暖かさっていうのもできるのかっていうのを考えていった感じですね。この建物は昭和45年。ああ、そうなんですか。鉄筋がね。手で書いて、参考とするやつだよね。だから。なんて書いてるか全然見えないけど。何44年なの。明治44年。明治44年か。いろんなやり方を探っていく中で、どこまで行っても結構これは難易度高いなみたいな。そもそも和紙っていう素材もあるし、なんかそこの壁がなかなか越えられないっていうところが、そこが一番大きいですね。和紙をいろんなところに最初は連絡して、なんか自分がこう作りたいものとかやりたいなと思ってることを面白がったりしてくれたのが、その今お世話になってる畑屋さんで、自分もそれが嬉しくて行ってみたっていう感じですね。これ細いっすね。細いよこれ。細っ。何番ですか。27デニール。27デニール。これを持って、はい、こうやって引っ張ってってくる。はい。あ、結構長い。あ、来た。で、来たら、はい、今度これを、はい、ここの間に通す。で次今度これが出るじゃん。はい。で切れると。え、これでもう横糸かかったんですか。うわ。そしたら今度は黒いボタン。うわ。でこれは平織り。はい。交互にこいつを引っ張って動いてる。わ、すごい。これが組織。この針が穴が開いてるところと穴が開いてないところ。
針が落ちてくる、はいはい、でこれが読み込んで、でこれが連動して、あ、はいはいはい、この紐がこれ、はい、とこれに繋がってて、はい、でこっちのはジャガードショックだから、はい、これの上下でこうなるわけです、はいはいはい、それがこうやって繋がって、はいはい、向こうのここ、はいはいはい、引っかかってる、はい、それを上げて下げて上げて下げて、はい、じゃあこれこっちの方がその上げ下げをより複雑にできるってことですか。この幅分だけ、この幅分の柄だけ自由に使って、はいはい、異世界ですよね。もう工場の光景とかがまず面白いし、今まで見たことないような世界だったんで結構感動しましたね。わあすごい、ここ行けるんだ、これはすごい。こんなところが普段住んでるような東京とかの近くにあるんだみたいな。いやこれ好き。そんなに知らなかったっていうところがすごい、なんかそこに価値みたいなのをちょっと感じたんですよね。本当に布が生まれてきてるところなんで、それを見れるっていうのが面白いですよね、本当に。服の形にしてみたんですよ。そしたらなんかこう落ち感とか柔らかさとかがなんか綿でもないし麻でもないし、自分の中では見たことがない質感だったんですよね。機能性とかそっちって自分は一番じゃないと思うんですよね。着た時の自分を想像したりとか、その服があったら誰に会いに行こうかなって考えたりとか、そういう気持ちの変化の部分が一番面白いとは思ってるんで、自分が最初に髪に対して抱いた気持ちの変化みたいな、そこのテンションみたいな部分をやっぱり最後まで薄めず、服になってもそれが伝わればいいなっていうふうに思ったからですかね。